カレーですよのハッピーです。毎度どうも。カレーの時間やってまいりました。おなじみです。お腹が空きました。お昼ですけれど、今日食べるのはですね、これです。新宿中村屋の特選ビーフカリー。これはもうね、僕好きでストックして、定番で食べてますけれど、まあそれは置いといてです。はい、まずはですね、こんな感じで仕上がりました。はい、どうでしょう。こんな感じです。美味しそうです。大変に、ビーフカレーですね。はい、ちょっとだけねマスカットなんか置いてみましたけど、色目を、変化を出すためにね。美味しそうです。いい匂いがします。はい、気がついたと思います。はい、やけにカレーの紹介さっぱりしてんじゃないか、おいって思ったでしょ実はね、まあカレーなんですけれど紹介したいものがあって、ちょっとね試してみたい、気になってるものがあって、でそのためにカレーを用意したという、ちょっといつもとは趣旨が違うかな、あれみたい なものなんですけれどね。これ知ってます？知ってる人はもうすでに知ってる、発売になってるんでね、粉チーズなんですよ。これ実は9月の2日からね、全国発売になったんですけれど、まあ、かなり新しい製品です。ほら見てわかると思うんですが、クラフトの名前が入ってるでしょ。日本ではクラフトのブランドは、森永乳業がやってるんですけれど、森永乳業のこれはですね、クラフト、バッキノロマーノという、粉チーズで、なんとですねこれがですね、日本初のカレー専用粉チーズという驚きの、粉チーズカレー専用、何よって思ってたんですよ。ワントピというカレーのね、キュレーションのメディアをIT メディアさんから、お預かりしてやってるんですけれど、あそこでももうすでに取り上げてるんですけど、スパゲッティだよね、日本では粉チーズっていうと、まあペコリーノって言ったりとか、まあいろいろな言い方をね、パルメジアーノレジャーノとかいろいろあります。いろいろ言い方もありますし、いろんな種類もありますけれど、これカレー専用なんですね。驚きました。はい。まあ、ロマーノの名前でわかるように、イタリアのローマの、近郊で生まれたというね、チーズなんですけどね。かなりね、硬めのチーズで、香りが強くてね、コクがあるというタイプのものです。スパイシーな料理に合うらしいんですね。スパイシーとくれば、まあ、カレーじゃないですか、やっぱり。まあ、いろいろね、メキシコ料理とかさ、いろいろな、場所のね、料理、スパイス料理もありますけれど、まあ、やっぱりカレーでしょっていう感じで、カレー専用ということで、銘打って出てきたのが、これ、クラフト、バッキノロマノです。はい、早速使ってみようと思います。どうしよう。あ、うん。あー、強い、香りがします。いい匂いです。ちょっとね、うん。うん。うまい、これ。お。ほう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 。チーズだけで食べるとこういう感じか。うん。売ってるね、粉チーズ。うん。あれよりもね、ちょっとね、コクがあるんですけれど、後味そんなに引かない感じかな。うん。面白いね。はい。使ってみましょう。というわけでね、かけてみました。いい匂いがします。食べてみましょう。まずはですね、どうしようかな。まずは、よし、じゃあ、かかってないところをね、うん、比べなきゃいけないから、食べてみましょうか。よいしょ。じゃあね、手元に、ぐいっと。はい、いきます。かかっていない場所。よいしょ。うん。はい、これね。はい、いただきます。よいしょ。うまい。うん、うまいね。ここのかかってる部分ね、クラフトのバッキーノロマーノ、これをね、かけたところをちょっと食べてみようじゃないですか。いただきます。よいしょ。うん。おう。あ、いいじゃないですか。なるほどね。うまい。うまいです。あ、なるほどね。濃厚になるね。うわ、うまい。いいじゃん、これ。いいんじゃないの、これ。へえ。いいじゃないですか、これ。いいじゃないですか。うん。なるほど、さすがカレー専用って感じがします。はい。いろいろなね、アンケートとか、取りますとですね、この、まあ、これは粉チーズですね。
そういうものも含めなんですけれど、カレーの、ね、トッピング皆さん何が好きですかっていう質問をすると、割とチーズっていうのがいつでもトップに近いところにいるんですね。はい、それはよくわかります。いわゆるトッピングをするカレーのお店なんかに行ってもチーズトッピングがない店っていうのはあまりないんですよね。で、それはイコールつまりなんというか合いやすいわけじゃないですか、チーズというものの相性とカレーね。うん、でまあ実際合うと思います。日本のカレーとかインドのカレーとかいろんな国のカレーで幅がありますけれど、特に日本のカレーライススタイルのものっていうのはあれですね、もともとが乳製品とか油使うので、親和性が高くないわけないですし、あとかなりスパイスを強く使ってるね、まあ今日の新宿中村屋のレトルトカレーもそうなんですけれど、割とそのスパイシー香りの強いものにも負けないし、そのかといってそのどっちかがこう出っ張って喧嘩するって感じにもならないんですね。でね、切り口がいいよね。カレー専用だぜ。そういうこと言われると弱いと思わない？僕は弱いです。はい。皆さんがね、思ってるそのチーズのイメージって多分ね、カレーにトッピングするのね、シュレッドチーズだと思うんですよ。シュレッドチーズってなんて説明したらいい？シュレッドっていうのは、だから、ほら、シュレッダーのシュレッドね。こう、細くこう、なんていうか、面状に切って、それでまた切るでしょ。要するにさ、小さな短冊みたいのがたくさん入ってる、ものですね。あれさ、結構単位大きいんだよ、スーパーで買うと。500グラムとかさ、300グラムとか、それで、結構使い切らないんですよね。で、粉チーズだとね、収まりもいいし、あとは、まあ、長期間の保存が効きます。賞味期限はね、9ヶ月。で、まあ、常温で保存もできるんだよね、こういうものは。まあ、冷蔵庫に入れてもいいと思いますけど、常温でも OK ということで、便利なものです。だから、無駄になりにくいよね。うん。それも大きいと思います。で、カレー全然食べない、月に1回しか食べない人なんて僕はいないと思うし、これ見てる人は、そんなやつは絶対にいないと思う。週に1回ぐらいの勢いで食べてると思いますけど、お家でも。そんな時にね、これを使って変化を出したりとか、すごく面白いと思います。そうだね、お家でやるトッピング、まあ、揚げ物を買ってきたりとか、あとはそうだね、なんだろうね、何かこう、まあ、辛味調味料入れたりとか、いろいろなものあると思うんですけど、粉チーズは、面白い。今までも多分、やってた人もいると思うね。だと思うんですけれど、これやっぱり専用っていうことでね、味の親和性が高いと思うんですよ。うん。こういうものをちょっとこだわって食品棚に入れておいたりとかね、持っておくとね、割と何かあった時に変化が出たりとか、うん。飽きちゃう時あるでしょ。うん。そういうものにもね、対応できるし。いいですね、これね。気に入りました。はい。力強い香りとコク。これは、偽らざるところですね。なるほどです。はい、もうすでにね、9月2日から、発売が始まってるそうなので、近くのスーパーで探してみてください。おすすめできると思います。カレーですよのハピーでした。じゃあねー。